旅行禁止は不可能というのが業界の常識でした。紙には繊維に沿ってカールする特性があります。横方向で印字すると紙がカールしてしまい、結果紙が詰まったり印字ヘッドと接触してきれいに印字ができなくなってしまいます。しかしブラザーは紙に小さな縦波をつけるという革新的な方法でこの問題を克服しました。小さな波により紙に剛性を与えてカールを防いだのです。